皆さんこんにちは。アドベンチャー隊松蔭大学の猪俣健です。同じく松蔭大学インクシャム大学です。今回は着物係さんも演奏したというサンダースネークさんに取材に来ております。早速中に入っていきましょう。よろしくゴーアドベンチャー隊です。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが、はい、サンダースネークという店名の由来は何ですか？うちの由来は他にも飾ってあるんですけど、ホワイトスネークって名前でメタルバンドだったんですけど、がオーナーが大好きで、それにちなんでサンダースネークっていう名前になったらしいです。厚木市に出店した理由は何かありますか？それも、僕は店長も4代目ぐらいなんであれなんですけど、もともとそのオーナーが別でファジーってライブハウスやったんですよ、向こうの方で。そこがレストランとスタジオとライブハウスみたいなのをやってて、30年前ぐらいにあっちが潰れるってなった流れで厚木にしてみたいな。オーナーがもともと厚木に住んでるんで、それで厚木してっていう感じですね。有名人が来たことはありますか？有名人が来たことはありもちろんありますけど、どっちかというと有名人にこういうのなったみたいな方が多くて、トム・カレーとかもなってそうですし、あと、シドラクさんとか、ちょっと漫画がいるんだけど、ベースのアクさんとかも、もともと厚木出身で有名になって、それでここに入ってくれるみたいな方が多いですね。ライブハウスの仕事でやりがいを感じることはありますか？そうですね、ライブハウスの仕事でやりがいを感じるときは、やっぱり若い子たち、高校生とかのバンドの子たちを面倒見て、その子たちが成長して、ガラガラのライブハウスやっていたのに、今はもう何千人っていう前でやってるとかいうライブを見たときに、やっぱりやりがい感じました。昨年から新型コロナウイルスの影響で、以前のようにイベントやライブができない状況が続いてるんですけど、何かお店で対策などはしていますか？うちのお店は、あとで中入ってみますと分かるんですけど、ステージにアクリル板を貼っていたりとか、あとは空間除菌の装置とか、あとはもちろんですけど、ウイルスでアルコール消毒とか、検温とか、あとはみんなに注意を聞いたりとか、そういうことを行われます。はい、今回、自分たちの学校で文化祭とかもうなくなってしまって、自分たち演奏できる機会がすごくなくなってしまって、すごく残念なんですけど、もしよければ、うちで今日じゃあ演奏してますか？いいんですか？じゃあ、ちょっと待ってもらえてやらせていただきたいと思います。で、どうぞ。ありがとうございます。
が聞きたいんだよ。君に会えるその瞬間を、君に会えるその時間を、誰も知らない世界に光り当てる世界を連れてて連れてて遠くへ、I go where the moon is。ギター始めて1年も経ってないんですけど、サンダースネークさんで演奏させていただいてとても楽しかったです。また、機会があったらこの場で演奏したいなと思います。サンダースネークは高校生の時から憧れのところだったので演奏できてとても嬉しいです。楽しかったです。でこれからも音楽や厚みなど盛り上がっていけると嬉しいなと思います。ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ